はい、どうも、りょうへいです。お願いします。はい、本日も、モンタースポーツさんに来ているんですけれども、この春から新たに取り扱いが開始されたグローブをご紹介していこうかなと思います。そのグローブなんですけれども、僕も軟式用ですでに持っていまして、それをモンタースさんで取り扱いが始まるということなので、興味津々だったので、皆さんも多分知ってるから、比較的知名度はあるようなメーカーなので、ぜひモンタースさんでも買えるよっていうのをご紹介していこうかなと思います。はい、そのメーカーがこちらです。はい、グロムです。皆さん知ってるとは思うメーカーだとは思うんですよ。ただ取扱店は限りなく少ないメーカーでもあるので、珍しいのは珍しいです。ちょっと一個一個見ていこうかなと思います。まずはこちらの、黒の内野手用になるのかな、まあ、源田選手チックな、内野手用の、グローブです。でこちらが公式用の、まあ、普通のステアのグローブとなっていて、やっぱり硬いですね。で皮の張りもすごいんですよ。めちゃくちゃ張ってます。でもう最初からいいツヤが出ております。こういう型のグローブにしては珍しく、初期段階では順巻きになっていますが、はめた感じすごい逆巻きにしても良さそうだなっていう感じるようなグローブではありますね。まあ変幻自在と言ったらいいのかもしれないです。どっちでも使えるようなグローブなので。で大きさもちょっと内野手にしてはオーソドックスから若干大きめかなといったような大きさで、バスケットにエッジがついたウェブとなっております。まあ源田選手チックな今流行りのグローブですね。でまあ硬いんですけれども軽いです。すごくめちゃくちゃ軽いです。グロムの軟式用は持ってるってさっきも言ったんですけど、公式用ちょっとはめたことなかったのですっごいいいです。続いてがさっき一緒に出したこの赤いグローブですね。こちらも公式用のグローブで、さっきのグローブよりかもちょっとポケットが長めかなと、ここが長いような型をしているグローブだなっていうのは感じますね。でまあこちらもやっぱり硬くて、まあ同じステアで赤でこのツヤですからね。あとはここにヒンジが1本入ってるんですが、順巻きになってる。まあこれも正直言ったらはめた感じ逆巻きでも全然使えそうだなっていうようなグローブにはなっています。でウェブがクロスウェブザ内野仕様といったようなウェブのグローブになります。さっきのよりセカンドショート向き、さっきのよりかはっていったようなグローブですね。こちら内野仕様で置いてある2個ともう1個ちょっとあるので、はい、それがこちらです。キャッチャーミットですよ。で僕これ入ってきた時にすぐ気になったのが、珍しい市販にしては2ピース、安倍晋之助2軍監督が現役の時に使ってたような2ピースのミットで、さらに僕のすっごいおすすめポイント、芯が薄めなんですよ、親指の芯が。なのでまあ甲斐選手とかと一緒ですよね。スムーズにここに入ってきやすいボールがあって、まあその出てくる可能性ももちろんあるんですけども、ここに入りやすいのはどう考えても理論上ここは芯が薄い方が入りやすいので、それに関してはこのミットすげーって思いました。比較的浅めなミットかなとは思うんですけれども、ポケットが広いって言ったらいいのかな、まあ完璧横型でかなり広いポケットを出ているキャッチャーミット。まあバックスタイルがレギュラーバックですね。最近のキャッチャーミットの流行りでもあるレギュラーバックのキャッチャーミットとバックスタイルとなります。普通の2ピースと違う点が、ここで革が分けられてるんですけども、こちらは分けられていなくて、ちょっとこっちからじゃ分かりづらいんですけれども、こういう風に反対側につなぎ合わせられてるっていうので、キャッチャーミットの2ピースの難点っていうのが、ここがかなり消耗しやすいっていうのが難点だったんですけど、それ解消してくれてるっていうのはすごいいいなっていう。もともと2ピースなのでここは分厚いので耐久性も増すっていうミットになるので、すごいいいなって。高校球児の皆さん必見ですよ、このミット本当に。で、まあ、見てくださいよ、ジュテルですよ。ジュテルレーザーです。ブロムさんジュテルレーザー使ってます。でもうついでにちょっと値段も出ちゃってるんで言っちゃいますけど、4万2000円ジュテルがです、えぐくないですか。ブロムさんの売りって言えば値段の安さの割にはめちゃくちゃ高品質っていうのが僕がすごい思っている売りなところではあるので、いやーもう本当にいい、それ以外出てこないぐらいいいです、このキャッチャーミットは。それこそ公式のボーイズ取材だったりとか女子公式の取材とか行かさせていただくことが、まあ、ありがたいことにありまして、でやっぱキャッチャーなんで撮りたいってこと多いんですけど、
れども、まあ軟式ミットじゃさすがに痛いとなってるので、すごい迷ってます。グローブの公式キャッチャーミットぐらいいいです、本当に。皆さん、僕が買っちゃう前に来た方がいいかもしれないです。実はこれサンプル、もちろん販売もしているものではあるんですけども、一応オーダーサンプルといったような形で置いてあるみたいなんですよ。で、まあグロムさんといったら、まあ革の種類だったり革の色だったり革の柄っていうのが、まあ、結構幅広く、絶対に被らないオーダー、まあオーダーなんで他のメーカーさんでも被らないですけど、まあ何があっても被んないだろうなっていうのが、まあグロムさんですよ。ちょっと今革のサンプルっていうのをお借りしたんですけど、でもその中でも柄が最初からデザインがついているサンプルをお借りしました。まあそれでもこんだけあるんですよ、すごくないですか。もうなんかペイズリーチックなのかな、いやペイズリーじゃねえな、何柄って言ったらいいのか分かんないですけど、めちゃくちゃ柄があるんですよ。でさらにこれ以上あります。僕が使っているのは確かこれかな、これを僕が持ってるのでは親指部分として、使ってるんですけれども、まあ多いで、なおかつ軟式用だったりとか普通のステアとかだったらカラーバリエーションもかなり豊富なので、まあすぐにいいグローブが、自分の本当に好みのグローブが、作れるメーカーになります。で、まああとグローブといえば、我芸人ティモンディの高岸さんがまあ使っているだったり使ってたりだったり、オレンジ色のグローブですね、まあ使用していたりとかするので、まあそういったところでも知名度もどんどんかなり上がってきている、グローブには、なっているので、ぜひ、皆さんちょっとご検討されてみてはいかがでしょうか。はい、というわけで本日はモンタナさんが新しく取り扱いを始めたグローブのご紹介をさせていただきました。本当にいいメーカーさんなので、ぜひ皆さん取り扱い店舗も少ないので、ぜひ欲しいなと思ったらモンタナスポーツさんに来てください。本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。はい、こちらをプレゼントいたします。1万人行った時用のプレゼントとしてデサントの内野公式用になります。まあ視聴者の人はね、公式やってるから軟式グローブもらってもしょうがないって人が、そうそう多いと思うんだよね。で、しかも僕あえてこれにしたのが、カラーリングも高校生使えるカラーリングなので、まああえてこういうのを買ったっていうのもあるっちゃあります。まずは1万人1万人達成したら、そうです、 OK。 この動画なり、まあいろんな動画にデサントのグローブ分かるように、はい、デサントのグローブ欲しいです。デサント、まあ今並行してモンタナさんの現代モデルも、まあ、8000人のやつなんですけど、まだモンタナさんの方の登録も終わってはいないので、デサントのグローブ欲しいです、はい、そうです、そうです、現代グローブ欲しいです、はい、両方でもいいですよ。そうですね、はい、コメントしてもらえて、はい、でまた1万人達成した時に達成しました動画っていうのも出るとは思うので、はい、まあ、そちらに再度やってもらえるような形、まあ、常に動画から見ていただいて、そうです、はい、いつ発表するか分かんないですよ。そうですね、いつ1万人か分かんない、1万人か分かんないんで、僕らのインスタとかツイッターもね、はい、結構いろんな情報、裏情報とか、はい、突然ゲリラプレゼント企画とかやっちゃうと思うんでね、はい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 、登録しておいてもらえれば、はい、いいかなと思います。そうです、お願いします、はい、革自体もいいグローブなので、今回もね、前回も僕は高校生向けなプレゼントだったので、今回もちょっと高校生とかぜひ、たくさんの応募お待ちしております。はい、現在翔平 TV プレゼント企画開催しております。モンタナスポーツのインスタフォロワー3000人達成で現代モデル軟式をプレゼント。現在チャンネル登録者数9000人突破、皆さん本当にありがとうございます。まだまだこれからですが、1万人を目指して頑張っていきます。1万人達成したらさらにプレゼント企画を開催します。皆さんの応援よろしくお願いします。ありがとうございました。本日の動画は以上になります。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TVT シャツ販売、走れ大井チャンネル、大井くんの T シャツも販売しております。モンタナスポーツのリンクから飛べますので、ぜひともチェックしてみてください。皆様チャンネル登録はお済みでしょうか。チャンネル登録1万人まであとちょっと頑張っていきますので、皆さん応援の方よろしくお願いします。それではありがとうございました。